皆さんこんにちは、アキートです。今日はですね、オフィシャルヒゲダンディズムさんの I Love という曲の解説をしていきたいと思います。今回の曲は恋は続くよどこまでもというドラマの主題歌になっていますね。で、これ YouTube に 2,3 週間前にアップロードされたんですけど、そのアップロードされた瞬間僕アキートもですね、すぐ見に行ってですね、そこからずっとねリピートして何回も何回も聴いてるんですけど、聴けば聴くほどいい歌ですよね。で、僕のねお気に入りの歌詞が実はありまして、まあ、それは何かっていうと、喜びも悲しみも苦闘点もない思いもっていうところですね。苦闘点もない思いっていうこの言葉がねすごいなと思いましたね。なんかね、大体の曲って思いが溢れるっていう表現を使うじゃないですか。思いが溢れてきて止めどないっていう感じの直接的に言うんですけど、この表現っていうのはもうなんていうんですかね、直接その溢れる思いっていうんじゃなくて、苦闘点もないほどわーって流れてる思いっていうのをね、間接的に表してるところで、まあ語彙力がねやっぱりね、オフィシャルヒゲダンディズムすごいなと、まあつくづくと感じたポイントでしたね。まあ前置きはこれぐらいにしておいてですね、今回の動画の構成をねお伝えしたいと思います。まず最初に僕がね通しで弾いた歌のパートというものを見ていただきます。まあ、歌のパートはどんなんかっていうとですね、コードと歌詞と、まあ、今どのコードを弾いてるかっていうのをね編集でつけておりますので、それを見ていただいて、次にですねコードの解説をしていきたいと思います。コードね今回たくさんありましてですね、17コードかな、16コードかな、それぐらいありますので、まあ、1個ずつね難しいやつもありますので1個ずつ丁寧に解説していきたいと思います。で、次にですね右手の解説ですね、今回3パターンのね、右手の弾き方っていうのが出てきますので、それをお伝えして、で最後にですねイントロの解説をしたいと思います。イントロね僕アレンジしたんですよ。こんな感じです。結構かっこいい感じでアレンジできたので、これもね、ぜひ教えたいなと思います。まあ、この動画を見ている方でですね、もしかしたらコードねむっちゃ知ってるよって方とかねおられると思うので、まあそういった方はですねどんどん飛ばして右手の解説から見たりとかね、あとはイントロの解説から見たりっていう人もいると思うので、まあそういった方はですね下のコメント欄に行っていただくと目次の方をね準備しています。それぞれね弾きたい見たい場所からですねその目次をクリックしていただいて見ていただければなと思います。はい、あともう一つお伝えしておきたいのが、この動画のですね概要欄の方にですねコードと歌詞の方つけておりますので、そちらも適宜参照しながら動画を見ていただければなと思います。では歌のパートです。世界はいつもそつなくこなした日々の真ん中、不思議な引力に逆らえず崩れてく。 I love なんて言いかけてはやめて、 I love I love 何度も見
ないものを見てもらう君のことを分かれない僕がいる美しすぎて目がくらんでしまう今も劣等感に縛られて生きている I love, I love 過去な結び目 I love, I love 手探りで見つけて I love, your love ほどいて絡まって僕は繰り返してる何度もレプリカばかりが飾られた銀河カーテンで作られた暗闇嘆く人もいないネズミ色の街の中で I love その証を抱きしめても悲しみも句読点のない思いも完全に分かち合うより曖昧に悩みながらも認め会えたなら重なる愛の中濁った感情の中瞬きのわずかその曖昧プレゼントはこのやけに優しい世界だイレギュラー一人じゃない一つ気づけなかっただろうこんなに大切な光に普通のことだととぼける君に言いかけた I loveではね、コードの解説に入りたいと思います。一個ずつ見ていきましょう。最初のコードが Am です。簡単なコードきましたね。これですね。これ中指でですね、2フレット目の一番上の弦を押さえてください。で、弾いてみてください。これが Am です。で、次のコードですね。次のコードも簡単ですよ。C です。C ですね。これね、薬指で。やるのがおすすめなんですけど薬指の方で3フレット目の一番下の弦ですねを押さえてくださいで弾きますで次のコードはですね C7 ですねこれもまた簡単ですね今度は人差し指で1フレット目の一番下の弦ですねこれを押さえて弾いてあげましょうでまた次も簡単なんですけど Cm7 これですね今度は中指ですね中指で2フレット目の一番下の弦を押さえてください。これが Cm7 です。Cm7 って感じですね。覚えやすいですね。で、次がちょっと難しくなってきますね。Dm ですね。はい。人差し指で1フレット目の下から2個目の弦。中指で2フレット目の一番上の弦。で、薬指でですね、2フレット目の下から3個目の弦を押さえてください。これが Dm です。はい。で、続いてのコードがE7 です。これですね。ちょっと難しくなってきましたかね。人差し指で1フレット目の一番上の弦。中指で2フレット目の下から3個目の弦。で、薬指でですね、2フレット目の一番下の弦を押さえてください。これが E7 です。はい、続いていきましょう。Em ですね。Em、これです。人差し指で2フレット目の一番下の弦。中指で3フレット目の下から2個目の弦薬指で4フレット目の下から3個目の弦ですねちょうど階段みたいになるように押さえてくださいで弾きますで続いてのコードは Em と名前は似てるんですけどちょっと変わりますねこれが Em7 ですこれですね
差し指でこうですね、2フレット目の下から3個目の弦、中指で2フレット目の一番下の弦を押さえてください。これが Em7 ですね。で、続きましてですね、また簡単なコードです。 F ですね、と差し指でここです、1フレット目の下から2個目の弦、中指で2フレット目の一番上の弦ですね。これが F です。ちょっとね、早いですけど頑張って覚えてついてきてくださいね。で、次がこれですね、 Fm、 このなんかドゥルルーンって音あるじゃないですか。これ結構ね J-POP では使われるので覚えておいてもそうはないんじゃないかなと思うんですけど、人差し指で1フレット目の一番上の弦、中指で1フレット目の下から2個目の弦、薬指で3フレット目の一番下の弦ですね、こちらの方を押さえてください。これが Fm ですね。はい、次がですね、もしかしたら最難関かもしれません。まあこれもちょっと難しかったんですけど、次が一番難しいです。これですね、2フレット目を制覇していただいて、制覇っていうのは全部押さえるってことですね。ちょっと難しいかもしれませんね。で、次中指で3フレット目の一番下の弦を押さえます。で、薬指で4フレット目の下から3個目の弦を押さえます。これが、Fm7 というね名前も長い、押さえるのも難しいコードになっております。はい、これですね、2回ぐらいしか出てこないんで頑張って弾いてみてくださいね。で、次が G です。はい、人差し指で2フレット目の上下から3個目の弦、中指で2フレットの一番下の弦で、薬指で3フレット目の下から2個目の弦ですね。これが G です。これはおなじみですね。で、この G にですね、この小指で3フレットの一番下の弦足したのが G-Suspended4 っていうねコードです。はい、どうでしょう。これがですね G-Suspended4 です。で、次が Gm7 ですね。 Gm7 はこうやって弾きます。はい、人差し指で1フレット目の下2弦をね押さえてください。で、中指で2フレット目の下から3個目の弦を押さえます。これが Gm7 ですね。 OK ですか。うん、次がですね Ddiminish7 ですね。 Ddiminish7、 これです。まあ、これもむずいですね。はい、人差し指で1フレット目の一番上の弦、中指で1フレット目の下から2個目の弦、薬指で2フレット目の下から3個目の弦、小指で2フレット目の一番下の弦ですね。これが Ddiminish7 です。まあ、この人ね、いろんな名前ありますので、まあ名前をね決めるの難しいんですけど、この形はね結構ジャズで出てきますので、ジャズこれから弾いていきたいなという方はですね、この押さえ方ねすぐできるように練習してみるのもいいんじゃないかなと思います。で、続いてですね、最後のコードになりました。最後のコードが Cm ですね。はい、これね、人差し指で3フレット目を制覇してください。これが Cm です。で、ちょっとねこれ押さえるの大変やなと思った場合は、この時はねちょっと技が使えます。どんな技かっていうと、この人差し指の上に中指をねクロスさせます。するとちょっとね力が入りやすくなって押さえやすくなります。はい、もしねこれでダメな方はこっちでやってみるのもいいんじゃないかなと思います。はい、これでですね、すべてのコードが出揃いました。では次、右手の解説ですね。右手ですね、今回3パターンございます。では1個ずつね、丁寧に見ていきましょう。で、最初のね、パターンなんですけど、ちょっと難しいんですけどね。やってみましょう。僕が見つめる景色のその中に君が入ってから変わり果てた世界はっていう感じに弾きます。これどうやって弾いてるかなんですけど、まずですね、ダウンストロークして、で、こんな感じでミュートします。ミュートってどうやってるかっていうと、こんな感じで指をね適当にね置いてください。で、押さえるとねなっちゃうので、押さえずにこのふんわりとね触る感じするとこういう感じになりますので、この時にダウンダウンアップをします。ダウンダウンアップで、次もね E7 ですね。ダウンダウンアップ、あ、ちなみにコードはね下の概要欄にありますので、最初のとこ見てくださいね。 Am
ダウンダウンアップで次ね、この Gm7 と C の時は間にそんなにないので、そのままダウンダウンってします。これゆっくりやってみるので一緒に弾いてみましょう。僕が見つめる景色のその中に、次もいきますよ。君が入ってから変わり果てた世界はいつもそつなくこなした日々の真ん中、不思議な引力に逆らえず崩れてく。こんな感じです。どうでしょうか。まあこんな感じでね、弾いていくと結構リズミカルにね、曲のね、最初のところが弾けますのでいいかなと思って、このスラミングパターンにしてみました。でもしねこれ難しいなと思ったら、僕が見つめる景色のその中にっていう感じで、ダウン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 っていう感じでしてもいいかなと思います。まあ、これはねあなたが今いるレベルに合わせてやってみるのがいいんじゃないかなと思います。ちょっとチャレンジしたいなっていう方はですね、最初に言ったストリーミングパターンでやってみるのもいいんじゃないかなと思うんですけど、まあそれをねいきなりやろうと思うとなかなか難しいと思うので、ストリーミングパターンってね結構1週間ぐらいの練習にかかったりしますので、まあそれぐらいかかると思いながら練習していただければなと思います。何回も何回も繰り返してやることでだんだんスムーズに弾けるようになってきますので、まあ、もし挑戦されたい方はそれでやってみてください。で次のパターンですね。次のパターンがですね、高まる愛の中、変わる心臓の中、三千と輝く姿はまるで水槽の中に飛び込んで溶けた絵の具みたいな、イレギュラーっていうところからねずっとなんですけど、そこら辺はですねどうやって弾いてるかっていうと、ダウンダウンアップアップダウンダウンですね。ダウンの時はですね僕爪をね人差し指の爪使ってます。ダウンダウンで、アップの時はこの親指の爪でアップアップでダウンダウンですね。ダウンダウンアップアップダウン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 アップアップダウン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 、ここら辺はですね次このコードがね変わるところは2回ずつ弾きます。ダウンダウンでね。じゃあ1回ゆっくりやってみましょう。高まる愛の中、変わる心情の中で、ここでねちょっと気をつけないといけないのは、三千と輝く姿は三千と輝くっていうところはですね、あんまり長くないんですよね、このコード一つ一つの時間っていうのが。なのでダウンダウンで収めておきましょう。三千と輝く姿は、 Am は長いんでこのままダウンダウンアップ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 ダウンダウンっていう風に弾きます。こんな感じで長いところはダウンダウンアップアップダウンダウンで、短く弾くところはダウンダウンで止めておきます。まあ、これをね参考に他のところも弾いていただければなと思います。はい、これがね2つ目のパターンでした。では3つ目のパターンに行きましょう。3つ目のパターンっていうのはこんな感じです。見えないものを見て笑う、君のことを分かれない僕がいる、美しすぎて目がくらんでしまう、今も劣等感に縛られて生きているっていう感じのところですね。ここは全部ダウンストロークですね。一コード一ダウンストロークですね。っていう感じです。親指のねこの柔らかいところで弾いてあげるとかなり柔らかく聞こえるいい感じの、まあ、しっとりとしたねパートになるんだと思うので、まあ、それを使ってあなたの美声をですね、聞かせどころですねを作ってみるのもいいんじゃないかなと思います。はい、これがね2つ目のパターンでした。はい、これがね3つ目のパターンでしたね。で3つのパターンって言ったんですけど、実はね、1つ目のパターンの足もね、存在しまして、
それがですね、次こんな感じです。I love, I love 不格好な結び目。I love, I love 手探りで見つけて。I love, your love ほどいて絡まってっていう感じです。これ何が違うかっていうと、最初ね、がまあ1個目のパターンだったんですけど、1個目のパターンと違うのはこのっていうダウンダウンを2回するってことですね。どうやってやってるかっていうと、 F 弾いた後この指でねミュートします、触れてあげるんですねっていう感じの音になるんですけど、この音を鳴らす以外にもこの使い方がありまして、というのもこれうーんってねずっと鳴ってるじゃないですか。これを押さえることによって、まあ消すことができるんですね。どうですか、ほらならなくなったじゃないですか。ワーンじゃなくてピタッって止まるじゃないですか。これを使ってかっこよくね2回弾きます。でダウンダウンアップで、まあここから一緒ですね。はい、これがねパターン1の亜種ですね。これ2回目の I love I love のパートで使ってください。 OK ですか。まあこれがね右手のパートでした。はい、続いてですね、最後ですね、イントロの解説をしたいと思います。イントロね、こんな感じで僕は弾いてました。まあ正直ですね、こっちの右手どうやってやってるかっていうのはあんまり僕もね分かってないんですよね。なのでどういう風な、まあ、弦を弾いたらねこのイントロの音ができるのかっていうのをお伝えしたいと思います。まあなのでそれはやっぱり親指でねダウンストロークで弾くのが分かりやすいかなと思うことで、一回ダウンストロークで弾いてみますね。はい、これがですねイントロの部分のそれを簡単にしたバージョンですね。親指で弾いたバージョンなんですけど、まあ、今回はね親指で弾いたバージョンをねお伝えしたいと思います。まあ、こっちのね手癖っていうのはね自分の手癖なんでなかなか説明しにくいところなんですよね。でもまあこの押さえ方っていうのはお伝えできるので、これをまあ自分なりにアレンジしてみてください。まずこれですね、こんな感じで押さえてください。で弾きます。で この指をスライドさせてここですね、1弦目の2フレット目で小指で3フレット目に持ってって剥がしてまた戻してっていう感じです。で次 G サスペンデッド4にします。このこんな感じで小指はね3フレット目に一番下の弦に置きます。で外して戻してっていうのを繰り返して鳴らします。まあこれの繰り返しですね。でここから次が1弦目弾いてこういう感じでします。 OK ですか。弾いた後に2弦目押さえてこれを3弦目にスライドさせます。うん、でこれです。人差し指ここ、中指ここ、小指ここですね。で2弦目弾いて7フレット目を制覇して小指で10フレット目の一番下の弦で次にねここですね、8フレット目の一番下の弦歯が、取ってですね一番下の弦で小指で10フレット目の下から2個目の弦で弾きます。これをもう一回ゆっくり弾いてみますので一緒に弾いてみましょう。ですか。これを2回繰り返すとですねイントロになります。うん、はい、まあ、ちょっと手癖はね教えれないんですけど、まあゆっくり弾くんで手癖もね真似 したい方はねやってみてください。どうでしょうか、わかりましたか。ちょっとねこれ説明できないんですよね適当にやりすぎてはい。まあもしね、詳細に、
知りたい方はこの今弾いたところを何回もリピートしてね見ていただければなと思います。でイントロのね弾けないなと思った方はですね、口でガズレーさんがやってるみたいな感じで口で言うと言ったらいいと思うんですけど、その時に使えるコードはですね F ですね。タタラタタタラ G、 タタラタタタラ F、 タタラタタタラ G、 タタ C、 タタラタ。でこっから僕が見つめる景色のその中にっていう感じで入っていけばいいんじゃないかなと思います。僕この曲むっちゃ好きなんで、皆さんにもですねぜひぜひ弾き語りしてほしいなと思っています。はい、もしね何かご要望とかご意見ございましたらコメント欄の方に書いてください。はい、今回は以上です。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。